全員一緒や。一回二回こっちに抜いて、何回。
非常に少ない町内会でございます。現在では20世帯を切っている町内会で、またほとんどが60歳以上の高齢者がのみとなる世帯の中でも、こうした調査を維持し続けている地区でもございます。そういったことで、この本町には特によその町のお手伝いが入っておりまして、色とりどりのハッピーで現在勝手に練り歩いておりますの
Thank you.